まあ、皆さん、同じメンバーなので、楽しくよし。やりましょいや、この部屋めっちゃ面白いから、ちょっと取り始めちゃった。う。回しません。はい、おはようございます。時間がたっぷりあります。60秒もあります。精一杯発言させていただきます。今回はですね、村人陣営ということでね、何も役職がございません。面倒なやらしいでございます。はい、消します。2番のプレイヤーは発言してください。はい、1周目よろしくお願いします。自分占い師をさせていただきます。1番さんランダムで白と出ました。1番さん白、把握お願いします。はいはい。割と順目早いところでの占い師、かつ、もう喋った人に白出しという、あまり強くないスタートダッシュではありますが、僕、大器晩成型なんでね、ちゃんと伸びてくると思いますよ。皆さん期待していてくださいといったところで、はい。よろしくお願いしたいんですけれども、先ほどの村でトップバッターだったんですけど、今回も2番目ということで、しっかり1周目皆さん発言していただければ2周目しっかりとライン考察までできるので、よろしくお願いします。平和村だったらそれが一番いいんですけどね。はい、よろしくお願いします。一番三四郎です。3番のプレイヤーは発言してください。おはようございます。1じゃねえ、2が1に白、把握です。そうだな。考察っつってもな、とりあえず村人陣営なんで、もうすでになんかヘイトが向けられちゃいそうな位置ではあるけど、ちょっとね、2周目までもう一人ぐらい出ると思うんで、お願いします。回しちゃいますね。4番のプレイヤーは発言してください。はい、おはようございます。村人陣営です。喋ること全然考えてなかった。3番さんね、色落ちあるのかないかぐらいは言ってほしかったっすごめね。んね。はい。で、1番さんから触れるんですけど、もう1番さんめっちゃリラックスしてるというか、もうめっちゃ楽しんでるな、みたいな。僕もちょっとオールしてるんですけど、それでもうオールのテンションでもうおかしくなっちゃってるのかちょっとよくわかんないんですけど、これ1番さん人狼だったらすごいなって思ってます。はい。で、2番さんが1番さんに白。あと、これで、でもね、1番さんのその、ね、テンションで、一応、確定しろみたいな感じでは、全く思ってません。でもやっぱ現状2は特になかった。で、3はやっぱ印象が悪い。5番印象が悪いのって言ったね。プレイヤー悪いまでは発言ってたね。言してください。ひよっちゃってるの、占い師、1白、隠しろ、おめでとう。2番さん、あなた真っ黒なんだけど、ひよって。もう、順番が1番さんから始まったから、そこにひよって出しちゃったんだね。他に打つ。怖い。勇気がなかったのかな。よし。でさ、3番さんは印象ないんだけど、4番さん、1番さんがさ、自分と同じとかって言ってて、結局1番さんのこと白で置いてませんって、結局あなたはどっちなの？褒めてあげて、持ち上げて、褒めてあげて、持ち上げて。どっちなんですか？そういう優柔不断な男は大嫌いなんだよ、私は。はっきり言った方がかっこいい。はん、裏じゃないべって、はんって言ってほしかったね。ということでね、あっという間に1分経っちゃって、6番さんに回します。ニクロ、以上。6番のプレイヤーは発言してください。はい、おはようございます。2番さんと5番さんが1番さんに白。今回は1番さん、隠しろ把握漏れじゃなく、1番さんが隠しろ把握しました。この順番なんです。私、この順番いつもおかしくなっちゃってすいません。2番さんのそうですね、印象。確かに1番さんとかに出しやすかったかなっていうのはあります。ただ、こっから見ると、2番さんロージックで見たときに、2324、5番さんロージックで見たときは、5354になるんですよね。3番さんちょっとそうですね、印象、私もあまり良くはなかったんですけど、喋ってる内容には確かにまだそんなに黒要素もなかったので、すいません、追加します。4番さんも同じように、
こいつはこ正この村統派だね。黒っぽい人があまりいなかったのが私の印象なんですけども、2週目そうですね、発言聞いてちょっと3番さんがやっぱちょっと、あまり喋ることもなかったようで、おとなしくしているように見せる人狼さんなのかなと思って、今のところ2、3が一番強いのかなと、今のところですけど見ています。2週目発言聞いてちゃんと釣り位置上げれたら上げていきたいと思います。あ、すいません、私最後になったけど村人でした。はい。じゃあ2週目お願いします。1番のプレイヤーは発言してください。面白いぞ、これ。おはようございます。親が聞いてるので、静かに喋りたいと思います。僕は、2号の精査になるんですけどね。いやー、5番がきついな、2番。どうする？めっちゃきついぞ。どうする？今回めっちゃやりにくいけど、どうすんねん。くっ。俺は5番に入れたい。正直2番には頑張ってほしいから5番に入れたい。うおー、オラじゃねえぜ。俺は5番に入れるぜ。2番のプレイヤーは発言してください。ひよってねえんだよ、これがよ。俺だって男だからよ、立派なもんついてっからよ。ひよって逃げるぐらいやったらちゃんと攻めるんだって、俺も。でも出たんだから、しょうがねえだろ、出たんだから。もうギンギンだよ、ギンギン。下ネタじゃねえか。逃げなんかしねえ、俺は。逃げることだから絶対しねえ。もう、相方3、4、6、どれかわからんけどさ、5に出させんなよ、マジで。きっつ、本当に。はあ、もうね、1番隠しろ。いいけど、さ、無理よ、こんなん。もう縮んでくるわ。5番さん多分喋り出す瞬間、こう、へなへなへなーってなってくると思う、俺今。今は生きり立ってるけどよ。もうじき、ED になっちゃいそう。もう5番さん回る前に終わってくれ。かわいそう。いや、俺はこんなところで信念曲げたりしねえ。日和らねえ。俺は俺の道を突き進むぜ。ゴールへと向かって、絶対5番ぶっ潰す。5番角黒よろしく。内賃やめえ。3番のプレイヤーは発言してください。はい。1番は絶対隠しろになるんで、把握です。どうかな。もう、5番、6番が先輩後輩の仲みたいになっちゃってるからな。自然と LINE ができちゃうんだ。でもね、今は2番いってこうかな。ひよって。強いんだね。強いんだよ。5番が。イメージが強い。イメージつうか、もう発言力があるし、推しで負けちゃってるような感じだからさ、申し訳ないけど今日は2番入れようかな。それ以上かな。他は特に今んとこは、46だけ46はもうグレーか。任せます。4番のプレイヤーは発言してください。はい、2週目聞いたんですけど、2番さん1週目ね、後々考察伸びるタイプって言って、いや結局パッションじゃん、ほんと。パッションじゃん。僕わかんないね。1週目の6番さんも、2、3、なんで2を芯で見てたのかっていうのも、じゃあ、なんで2を義で見てたのかっていうのもわかんなかったし、もう白角なんですけど、1番さんももうわかんない。ちょっと僕はね、2番さん2週目期待してたんだけど、やっぱファッションっていうね、考察があまり伸びなかったっていう、裏切られた感があるので、2番さんに入れようかな。5番さん、5番言っとくぞ。はっきり言ってやるよ。
2番に入れるよ、俺は。お前のその頼りねえ占い師にな、頼ってやるよ。分かったか。5番のプレイヤーは発言してください。そうなの ?2 番さん、ひよっちゃったんじゃん、結局さ。でもよかったじゃん、隠しろの1番さんがさ、私に入れるって言ってんだからさ、2番さんさ、1分取れたからいいじゃん、よかったね。で、結局さ、発言も伸びないでさ、生きてないし、俺は曲げないし、とかって言ったのにさ、それにもかかわらず1番さんに触れちゃってることだけしかしてなかったじゃん。3番さんは怖え、 4この番さん女。もしっかり考察してたけどね。で、6番さんが私と兄弟みたいな先輩後輩の関係になってるって誰が言ったんだっけ。爆笑したらまずセンスあるな、3番、4番、どっちか忘れたけどさ。じゃあね、どこを占おうかな。3番もしかして投票変えたりしねえだろうな。変えたらお前占うぞ。6番も2に入れんだな。ひよってんじゃねえぞ。怖っ。当たり散らかしてるよ。めっちゃ怖えな。はい、回せや。やべえな。キャラクターが強すぎんな。5番も1番も。6番のプレイヤーは発言してください。はい。2番さんと5番さん以外のもうラインが見えないんですよね。もう2、5が仲良しに見えて、本当この2人。どっちもなんか考察、どっちもしてないんですよね。なので、どっちがいや、仲良しに見えてしょうがないですね。で、なんか1番さんに触れているっても、なんか触れずにいられないようなキャラなので、触れてしまうのもわかるし、とにかくどっちも黒っぽくもなかったんで、今日皆さん5番に行くっていうならなんか2番さん萎えちゃっていたので、私は2番さんを真に見てあげようかなと思って、5番さん真だったらすみません。私今日5番さんに行きます。はい。お願いします。投票を始めてください。これ5倍入れたら発狂するよね。俺2倍入れるっつってたからね。いや、2番だな。ありえん。オラじゃないべ。のプレイヤーが選ばれました。26が5に入れた。2番のプレイヤーは発言してください。ちんちん折れても信念折れず、さらば。夜が来ました。目を閉じてください。さあ、どうなる？狩人は目を開けてください。狩人は守る相手を選んでください。これ。陣の守っちゃってもしょうがないからな。うわ、すげえ悩むな、これ。信じてください。私は善人です。カレーうど使用するか。朝だったら。朝が来ました。カビじゃねえよ。昨夜は誰も死にませんでした。オッケー。5番のプレイヤーは発言してください。結果は嘘はつきませんの。言っていいのかな、これ。ルール聞いてなかった。ちゃかちゃんちゃんちゃかんちゃちゃんちゃんちゃんちゃかちゃんちゃんちゃかんちゃちゃんちゃんさっさと結果を出せと言われたけど時間は私のものだキャラ強えんだよ。ちゃかちゃんちゃんちゃかんちゃちゃんちゃんでは最後に除霊をしておきます。この村がまた楽しく過ごせるよう、私が今から神を降臨して、
皆さんの幸せとご多幸を祈らせていた怖いだきます。怖い怖い怖い。ナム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 。やばやば6番怖いのよプレイヤーは発言してこのください。人。はい、5番さんに黒出されたけど、私頑張るの。村人だから頑張るの。これ人狼さん噛まなかったんですね、きっとね。多分そうだと私は思います。なので、もう3番さんが5番さんの発言聞く前に2番さんより先に5番さん信じるって言っていたので、私はもう3番さん黒に見えます。今日は3番さんに入れます。はい、ありがとうございました。5番さんとっても楽しい人で大好きです。1番さんも好きです。みんな好きです。私、村人です。3番さんに入れます。嫌いだ。1番のプレイヤーは発言してください。僕は6番さんが好きなので、3番さんに入れたいと思います。ふざけ3んな番さんが白でも、僕はふざけんなよ入れたいと思います。なぜなら、5番さんを信じたくないからです。5番さんは、6番さんに黒塗りをされたんです。6番さんは、僕の好きな人の声でした。だから、僕は、5番さんにさっき入れるって言ったのに、2番さんに入れたことを後悔して、3番さんに入れたいと思います。3番さんの言い分は聞きません。絶対に聞き入れませんから、僕は3番に入れる。3番のプレイヤーは発言してください。いや、聞いてください。狩人、1守りました。それだけ。キャラが強すぎるんだよ。5番も1番も。そうですね。狩人終了です。もう、まあ、続いてるってことは、5番が占い師だったってことなんで、6番さん諦めてください。女子じゃねえよ。はい。4番さん、最後どうぞ。4番のプレイヤーは発言してください。いや、俺ぶっちゃけ、1番さんの、言いたいことはわかる。ちょっと合心で見たくないっす。顔してやだな5番さん入れようかなって思ってますね。なんか、やっぱね、やっぱ男としてやっぱ2番さんを仮守りということよ、僕はさ。どういうことああ。いやー、じゃあ5の字紙だったってことかな。多分そうだと思う。やっぱね、2番さんのね、意思はやっぱ男として引き継がないといけないと思う。なんで僕今日は6番さん入れます。投票を始めてください。じゃあな。ありえん。オラじゃないべ。じゃないおもろいなぁ。6番のプレイヤーが選ばれました。ゲーム終了。村人の勝ちです。おもろいわ。6、3、6人部屋でも結構おもろいんやな。ワンチャン、1日で終わっちゃうあれだかんね。村だかんね、これ。最初、もう、人狼1回も外せないんだよ。6人部屋だと。お、いなくなった。さあ、来た。残るね
はい、では3番さんから時計回りに転校お願いします。はい、4番さんお願いします。4から5。5番です。6番さんどうぞ。6番です。おはようございます。1番さんどうぞ。情緒不安定かよ、5番。はい、おはようございます。2番さんどうぞ。違うじゃん、キャラが。はい、お前違5番さんうやん。のせいで ED になりましたルームマスターリンゴちゃんです。よろしくお願いします。ってことで、この部屋は初日神なし部屋なので、狼さん気をつけてください。占い子、初日コートのみ、2日目以降、チャットのみでよろしくお願いします。カリードの使用指示を任せます。ありがとうございます。どうやったっけ前の設定は、チャット雑談あり、チャット考察なしだった気がするので、まあ、把握お願いします。6番さん、そのぐらいでよろしいでしょうか。質問なければ3秒後始めさせていただきます。OK。おもろいな。何になるだろう。村人、普通の村人やりてえな。まもなくゲームスタートです。マジか。身分を確認してください。占い師か。新占い師で来る。夜が来ました。目を閉じてください。どうやって信用を持っていくか。4番村人陣営。いや、先に喋りたいな。5番以降がいいな。どうせなら喋るから。いや、違う。それでも一人人狼が出ちゃうかな、占い師。なるべく早めで1番2番ぐらいから開始だったらだいぶ暑い。朝が来ました。昨夜は誰も死にませんでした。4番。うわ最悪。プレイヤーは発言してください。はい、おはようございます。村人陣営です。特にしようとございません。そうですね、言うことはあんまりないです。進行論は、言ってもね、結局色押しなしって言われるんで、僕は言うつもりありません。はい、言いたい人が言えばいいと思います。はい。で、何もないからちゃっちゃと行きましょう。では、人狼の5番さんどうぞ。5番のプレイヤーは発言してください。おはようございます。村人陣営です。特にしようございません。4番さんチャキチャキしていいんじゃないかなって思いますね。私も進行論とか、もうすごい飽き飽きって感じで、まあそんなこと言ったって思い通りにならないのが6人部屋だと思ってるので、まあなんか適度に楽しめたらいいなって思ってますけど、そうだな。あと気になるのは、狩人の出方って本当にセンスで、もうなんかすごいゲームが動くので、狩人ってすごい楽しいなって思ってます。すごい狩人の動きとか、最近6人部屋では楽しいなって勉強になってます。なるほどね。本当に狩人好きです。狩人好きな6人部屋のなし汁でした。じゃあね。6番のプレイヤーは発言してください。おはようございます。使用はありません。村人陣営です。まだ占い師が出てきてない盤面把握しました。いや4番さん、ザ・トップバッターっていう感じが、非常に、いいも悪いも、ない状態ですね。こいつも面白い側の人間だな。5番さん、エンジョイ勢だな。ザ2番バッターって感じで、はい。ただ、狩人についての言及を、精査するっていうところでは非常にいいも悪いもないんですが、そうですね、この後盤面が固まると思っていますので、占い師さんには頑張っていただきたい。狩人さんにも頑張っていただきたい。4番バッターお願いします。1番さんどうぞ。1番
のプレイヤーは発言してください。おはようございます。やらしいでございます。はい、言いますね。あー、来た。僕が狩人ではありません。占い師でした。ランダムで6番さん白。把握お願いいたします。これから出てくる占い師、23どこや、プップップって感じ。まあ、平野村になったら、狩人さん出てきてくださいよ。狩人っていう感じなんですけどね。はい、僕目線は、占い師さんとペロペロしたいです。朝からね、ペロペロしたいんですよ。多分ね、2番さんが ED なんでね、もう僕、ペロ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 ってしたいんですけど、3番さんが占い師で、僕に黒塗りをしてくる狼さんなんですよ。怖っこの部屋、うわーみたいな感じです。はい、2番に回します。2番ひどのいな、プこいつ。レイヤーは発言してください。はい、僕が真の占い師じゃなかったんですよね。ペロペロしてほしかったな。特にしようとございません。ということで、そうですね。まあ3番さん出なかったら平和村ってことで。で、4番さんが預言者しよう。まあ、で、5番と。まあでもこれ当たる確率5分の2の 40% なんで正直4番さん邪魔ですね。釣ってしまいたいですね、預言者は。はい、といった感じで。まあ結局3番さんがどう動くかで結構変わってきますよね。まあ狩人の動きがだいぶ違う。ね、狩人の動きによってだいぶ盤面変わるっていうことで、5番さん、それどういう匂わせどういう匂わせの発言気になる？ 3番のプレイヤーは発言してください。はい、おはようございます。1黒か。なるほど。4番さん白でした。占い師です。どうだろうな。狩人、タイミングね。正直、初日は絶対来ないと思うから、仕様は。なるべく後でしてほしいな。これって適車でもありなのかな、狩人仕様。さっきわかんなくてさ、自分の番回るまで言わなかったんだけどさ。とりあえず4番白。で、一応6に白出してんだね。とりあえずラインも特に見えないから、どうかな。いやー、難しいな。6もちょっと、6の発言ちょっと気にしていきたいな。4番のプレイヤーは発言してください。はい、おはようございます。3番さんが占い師用で僕に白把握しました。まあ、1、3精査ですね。で、現状、わかんないです。1周目聞いた段階では。1番さんも正直、まあ、手前に出してるんで、で、3番さんは、まあ、どこにでも白が打てるっていうところで、難しい。本当に難しい。ラインもちょっとね、ラインなんてわかんないっすね。ただ1個わかんのは、なんか、やたら2番さんが僕を釣りたがってるっていうの、本当に悲しい。僕は、2番さんのこと前面だと思ってたんで、まあそこちょっと裏切られた感がして、ごめん、俺わかんないんだけど。ちょっとゲームにならないかなって、思ってます。コメント来てた。ごめん、気づかが、まあそんなことはあっても、やっぱプレイヤーだよ。どっちするかっていうのは2周目。5番のプレイヤーは発言してください。いや、本当に4番さんの言ってることわかるんだけど、これゲームにならない。だってさ、1番さんも3番さんもさ、結局さ、村人の人をさ、困らせるような発言っていうかさ、なんていうの、自分が真の占い師っていうさ、主張が足りないんだよね。この女怖なんかさ、勢いだけじゃん。で、3番はテンション低いしさ、1番は無駄にテンション高いしさ。それでどうやってさ、私たち村人陣営を引っ張っていこうって思ってるわけ。全然ゲームにならないんだけど。怖っ。やる気あんのって話だよね。4番さんの言ってることマジ同調なんだけど、これでどうやって選べっていうのって感じ。で、そうやってさ、一生懸命やってたらさ、なんか怒っちゃってんのとかっていう風に言うんでしょ。いや、ガチでさ、1、3精査ちゃんとしたいって思ってんのにさ、目立った発言をしないっていうのはさ、どっちもどっちだよ、本当にガチで。オッケーオッケーオッケー。一番の反応が気になるな、これ。
俺無駄にテンション低いし、1番無駄にテンション高いし怖い怖いって感じね。いや、これね、3 6番試合目か。2のプ試合目レイヤー面白かったよ。は発言してください。 5番と1 2番週目よろがしくお願いすげえキャラします強いんだよ。相変わらず4番さんはザ・トップバッターっていう私のイメージ通り、5番さんが、非常にキャラクターが変化したっていうところが非常に趣深い。初見でもわかるんかい。ちょっと2番バッターのイメージがちょっと崩れてしまったのは、まあまあ、私だけでしょうか。正直、形をいただいているので、1番さんから大きく盤面が動いたっていうところでは非常に、ムラリがあったんではないかと私は個人的に思っている。2番さんに関しましては、非常に考察の力というかレベルが高いなという印象、私がポンコツだけなのでしょうか。3番さんからですね、6番さんの話に期待したい。3番さんの印象は、ずば抜けてよく感じている。ただ、1番さんのテンションは面白いと感じている。以上です。1番のプレイヤーは発言してください。占いないしです。すいません。僕、真の占い師ではないです。でも3番さんに入れます。だって、2番さんのことを白く思ってるので、5番さん黒く塗りたいんです。僕、黒塗りするからね、5番さん。こんなに心が苦しい思いをしたのはもう久しぶりだ。5番さんを占って、あんたを絶対白って言わない。絶対俺は黒って言うからな。2番さん、俺のこと助けてくれると思ってるから、2番さんは3番さんに入れてくれたら、今度5番さん見て、こいつを黒やって思うくせ言ってやる。3番さんに入れるけどね。すいません。ちょっと薬はラムネなんですけど、そうですね。4番さんはポンコツじゃないよ。しっかりと発言してくれてる。村なりには本当に僕を助けてくれようと思ってるからね。僕はね、こんなクソったれの人狼ゲームやってるんですけど、今回は本当に村にとって活躍する場を見せたろかな、やったろかなと思ってるんですよ。3番さんの黒要素、今から言っちゃるけんな。こんな簡単に俺心折れへんから、3番さんの黒要素やけどな。ない。3番さんの黒要素はない。俺がこんだけ黒くなろうとしたから、3番さんの黒要素はない。ただ、占ったるのは5番、お前黒やからな。2番は白って言わへんかもしらん。占えないしやから。2番のプレイヤーは発言してください。とりあえず、シャブチュウがいるってことで、言うな。無理よ、こんな人おったら。ラムネではいってちょっとやばいっすよね、これ。ラムネではい。ちょっと、これ、有識事態っすよ、これ。真面目にやるにしても1番、3番もわかんねえよ、俺。ねえ。これどうすんの、これ。本当に。とりあえず1番さんが5番さん黒っていうの見たいから3番に入れちゃおうかなと。なるほど、俺か。いや、正味ほんまにわからん。マジで。ちなみに俺真の占い師ね。3番枠がやつ違うやろ。5番さん、豚どもの調教がうめえなって思いました。めちゃくちゃ喜んじゃいました、今のガチトーン。正直もっと言われてえな、それ。たまんねえな、マジで。2週目もちゃんと生きててもらうために、そうだな。全力で5番さん守ろうかなと思います。3番のプレイヤーは発言してください。はい。2番さん、狩人なのかなってことは。どうなんだろう。守ろうかなっていう、あれが、ちょっとわかんないけど。とりあえずね、なんだろうな、6番からね、全然引き出せなかったんだよね。なんか、当たり障りのないことばっか、ご
今言葉悪かった。そうだね、なんかね、村目でも見れないし、ローでも見れなかったから、あえて1番が本当にそのまま仲間守りつか囲いに行ったんかなと思って。これ囲い使い方合ってるかで、5番さんは村かな。投票を始めてください。お、エンマさんもおはよう。違う、私じゃありません。何かの間違いです。これね、6人部屋外したらおしまいなんだよな。うわ、同票だ。マジか。決選投票だ。1番のプレイヤーは発言してください。はい。やらしいでございます。投票先を見てください。どうやって見んの？ 154、236。あ、これか。3番さん。154。どうしよう。ね。どうしようか。236を入れた。ここは、俺に入れた2番。こいつ黒塗りや。うわー、俺をしゃぶ中とか言って、結局は黒やったんやな。って思っちゃった。いやー、そうやんね。3が村って言ってんのに、3はちゃんと5入れてるし、2番ちゃんは俺に入れてるしっていうことで、狩人が俺を入れる？なんでやねん、これ。って思うねんけど、カリさん、あれやで、炙り出そうとしてたの3やからね。ということは、46の中に狩人さんがいるとして考えて、想定して、もうこれ僕は投票できないからね。他の方が、投票してもらって、で、またまんべんなくりって形です。俺が狩人を探そうとしてるってことね。これめっちゃ難しいわ。正直なところ。うん。だって、俺のさ、相棒が入れてくれてるわけやん。相棒。誰だ相棒？やばい。何言ってんの俺。やっぱ、朝から ADHD 発動や。もう言ったこと忘れちゃった。でもね、大丈夫なんですよ。お前も怖い。お前も怖いよ。3番のプレイヤーは発言してください。狩人の詮索っていうか、2番の最後の5番守るって発言から狩人って俺初日に後の方に出てもらいたいって狩人言ってるからね、CEOは。そう、初日はちょっとね、俺も好きじゃない。あんまりそこで初日は絶対に2人の占い師からつっていくから、2日目でいいんだよね。で、236、154が3か。そうなんだよ。順番的に最後だからな。どこでも出せる位置だったんだけど、1番まず確実にテンションで補ってるよ。本当に。2日目俺はやりたい。からこそ、本当に1番で入れてほしい。お願いね。投票を始めてください。頼む。頼むよ。つっても相方がわかんねえんだよな。1番の。3番。うわ、マジかよ選ばれました。マジかよ。誰が浮気した？ 3番のプレイヤーは発言してください。いやー、申し訳ない。信用もらえなくて。狩人、頑張ってくれ。頼む。以上。夜が来ました。目を閉じてください。いやー、頼む。ミラクル起こしてくれ、狩人。
選ばれたの言われて、俺やったな。俺やったな。いやいや、ほぼこのメンバーで1回目か。初見でやった時、人狼だったんだけど、その時、占い師俺なって、あえて、うまくいったんだけど、これ3回目で、これが3回目なんだけど、どうもね、ヘイトが向いちゃってるよ。朝が来ました。昨夜死んだのは負けちゃった。6番。負けちゃったよ。ゲーム終了。5番マジ返事コンビやん、お前。お前らかよ。くそ。やば。そりゃ、こっちに確実に来るわな。この部屋も面白いからもう一回ぐらいやっとくかな。人が変わんなければ。2人ぐらい変わっちゃうか。俺今、自分のあれって見れんのかな。じゃあ今日新しくアカウント作ったらわかんない。30ある。30あると9人部屋いけるんじゃなかったっけな。でもこいつら面白い。ちょっと上の方まで行くとね、ガチ勢が多くてあんまり面白くないんだよ。そうそう。聞こえますか？聞こえました。怖いんだよな、この2人。OK、Google、あと1人ですね。キャラが強い。ヘイシリー、ケツ叩いて。叩くな。本当に叩くな。いや、すごい。すごいよ、今の時代は。無知でそこまで来てます。ラリってる。いや、ラリってない人の方が多いからね。ラリってる人の方が少ないから。みんなヘイラリってる。シリー、プッシャーに水かけて。プッシャー。わかりました。この5番なんて本当にうんちですか？おしっこですか？徹夜のテンション、徹夜のテンションのね。ここにお任せしますすすす。説明しよう。やらしいは、プッシャーのうんこかおしっこを当てる人工知能を備わりました。いやー、こいつら何やってんの？臭いよね。臭い。6番さんどうも。ラシジルブッシャーさん、こんにちは。どうもこんにちは。OK、Google。久々ですね。知り合いかよ。知り合いなんかお前ら。ブッシャーさんね、僕ツイッター最近始めたらね、ブッシャーさん何人かフォローしてたから僕も言っていいですか？どうぞどうぞ。ありがとうございます。怖いな。有名人じゃねえか。はい、天候は1番で一番アウトやな。 OK です。ありがとうございます。ルール説明お願いします。いいね。はい、ルーム説明はですね、2番さん、パピコーチが聞こえてからしますね。転校します。2番です。お願いします。ショタボ、かわいい。ありがとう。はい、この部屋は神無し部屋、ランダムで白です。初級は、占い師。コイン追加やめてください。カレードは好きなタイミング。
他なんかあったっけなーっていう感じで、まあ、こういう風に進行していくんですけど、雑談ちょっと、チャットはわらわら程度で OK です。まあ、好きにゲームしましょう。オッケー、オッケー、オッケー、グーグル。あ、すいません、質問いいですか？お、はい、どうぞ。チャット誘導とかなしですよね。それはなしだよな。2番さんってゲームできるのちゃんと。怖いよ。いや、ちゃんとはできないですけど、まあ、ちょっとはやったことあるんです。僕からのお願いなんですが、ゲーム始まったら初心者なんでわからないですとかってすぐに回すのは僕はやめてほしい。まあ、これはみんなそうやけどね。ちょっと堅物やね。討論は回したいと思います。ありがとうございます。それでは、ゲーム。マスター、接続切れがあった場合はどうしますか？そうですね、接続切れの場合は、その方の陣営の負けとします。了解です。Okay. ありがとうございます。それでは、楽しい人狼ゲームの世界へようこそ。強えようなキャラクターが。さあ、何になる？まもなくゲームスタートです。シンプルだね。身分を確認してください。考えていくか、ちゃんと。夜が来ました。目を閉じてください。ちょっと待って、真剣になるわ。酒ももうちょっと。ガチ勢っぽいからな、6番。2番さんはちょっとまだわからないね。ああ、初心者ですって書いてあるね。この人めっちゃやってんな。350、240。この人とか多分すげえね、まだ見てない。うわー、2200回って感じで。すげえね。朝が来ました。昨夜は誰も死にませんでした。OK。5番のプレイヤーは発言してください。ランダム3白。ランダム3白占い師でした。把握お願いします。ランダム33、ランダム33、ランダム33333333。把握お願いいたします。ということで、私からがね、発言者ということで、位置的にはかなり厳しいところでございます。例えばですよ。例えば4番さんで占い師が出てきた場合、その一発のね、発言でね、ガシャンってね、人の心をつかむ位置なんですよ。いろんなゲームしてるね。だからね、まあ6番さん、1番さんあたりぐらいで出てきたら、まあって感じだけれど。まあ発言順にも非常にね、注目していきたいっていうところは言わせてください。言っちゃってるって言うな。三白。進行論っていうのはもう飽きなので言いません。三白です。よろしく。6番のプレイヤーは発言してください。はい、お願いします。占い師です。1番さんがランダム白、皆さん把握お願いします。といったところでね、5番さんが3番さんに白把握です。はい、3333って出ましたがね、これ囲ってるのか特攻なのかっていうところですよね。特攻も全然できる位置なんだよね、5番さんは。はい、6番さん、1番さんあたりで出てきたら、まあ、そんなのはね、どうなんでしょう。ほんで、人狼っていうか、占い師で、進行論は飽きしたから言わない。それで信用勝ち取れるんですか、5番さん。これね、正直、盤面考察は無理ですよね。これは分かってほしい。だって5番さんが3番さんに白しか分かってないから。5番、とりあえず最高の5番さんは黒なんですが、ラインとしては全然分かってないわ。これはこんなにはいらないね。ごめんな。まあね、2番さん、3番さん、4番さんの話聞いて、どこが一番黒いかっていうのをね、一周目で頑張ります。以上、1番さんがしました。1番ちょっとってなっちゃうわ。のプレイヤーは発言してください。白いのありがとう。56の精査になりますけど、これから占い師がもう一人出てきたら面白いけどねって感じなんですけど、そんなことは
まあ、サラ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 ないですよね。僕目線はね、ちょっと申し訳ない。もう5番さんを黒く見ちゃうけど、6番ちゃんのことも信じたいです。まだね、わからないです。5、6の精査になるので、まあ、発言聞いてからじゃないとね、こんな簡単な人狼ゲームなんかやってられるかって感じなんですね。2番さんのね、しっかりした発言を聞いて、楽しもうかなって、ちょっとウキウキワクワク、ワクワクウォッチングしてますね。ちょっとね、パチンコに行かないとね、あかん時間なんで、ちょっとね、お前6ふ番さんをざけんなよ黒くしたくないので、僕は5番さんを黒く見ます、今のところ。2番のプレイヤーは発言してください。おはようございます。村人陣営です。特に支障ございません。まあ、6番さんが1番白出しと5番さんが3番に白出し把握したんですけれども、5番さん、自分のことを占い師って言ってから、多分、3番白とか言った方がいいと思います。いや、まあ、5番さんが自分のことを占い師って言いたいのはわかると思うけど、なんかいきなり3白だよ、3白だよとかなんか言うと、ちょっと怪しくなるかなと思ったんで、ちょっと次からは、占い師です、誰々白です、把握お願いしますって言った方がいいと僕は思います。そうですね、5番さんと6番さんの精査。1周目だから、あんまり発言できないけども、3番さんと4番さんの発言楽しみに待っています。3番さんいます。お願いします。3番のプレイヤーは発言してください。はい、5番さん白出しありがとうございます。で、6番が1番に白出しね。で、2番さん、多分5番さんはね、もうキャラクターだからね、そこはね、多分気にしなくていい。3白、3白、333って言ってたのはね、もうね、もう、個性だって取った方がいい、これ。特に、いじるとこじゃないんだよね。オッケーオッケー。で、どうすかな。結構後半だからね、2周目でも結構投票の権利得られるんだけど、ちなみに役職なし。使用なし。使用なし。村人です。で、で、今回も言うけど、狩人は今日は出てほしくないかなって個人的には思う。別にタイミングは任せるけども。初日はもう5、6どっちかしかないから。あとは4番さん、お願いします。4番のプレイヤーは発言してください。はい、おはようございます。ということで、5、6精査ですね。はい。どっちかな現状なんですけど、白出ししてくれたけどな、5番も。で、3がもうスムラシーをしちゃったでしょ。で、3、まだわかんないでしょ。盤面的に見たらやっぱ5番その方が強いのかなっていう、新名高いのかなって盤面的に見たら。で、1番さんが、6を黒く見られたくないので5いきますっていう発言が一番6を黒く見られると思うんだけどなって思ってたんですけど、まあそこはまあ1番さんなんで、はい。1番さんなんで置いときます。なんで現状ちょっとね、分かってません、5、6。言えることはただ盤面的には5番さんの方が新名の方があるが、2周目まだあるんで。5番のプレイヤーは発言してください。いいですか？占い師は自分の発言したことに責任を持ちましょうって話。これは人間でも一緒ですよね。6番さん私に進行論言わなくてどうやって真を勝ち取るんですか、大丈夫ですかって言ってました、6番さん。でも6番さんって進行論言ってないんです、結局は。そういうついつまが合わないところが黒要素っていうの。自分が言ったからにはそれを責任を持ってじゃあ僕は言いますってなるのが普通なんじゃないんですかって話ですよね。怖いな。で1番さんは証拠りもなく私を釣りたいって遊んでんのかなって感じだけども2番さんは私は3番って言ったのが気になってて、そこは黒要素とは取ってないんだよねまだ。で4番さんは場面を見てからっていうことで、今のところ私のことを信んで盤面的にはっていうふうに言っていましたが、その位置だったらそういうことは言って、最後は結局どっちに入れるかっていうことを決めてきて、でもし64でつながってたら私のことを釣り寄すんだろうなっていうところも懸念してますよ、私は。今の盤面ね、3が白ってことしかわからない。で、6が、のラインなんだけれども、1番が
何も聞いてないで私を釣り寄すっていうのはわざとらしいなって思うから、2と4がつながってるかなって思うんだけど、4番さんはその位置だから、とりあえず、私に対しての、まあ、なんていうのかな、すり寄りみたいな感じにちょっと聞こえてるんで、2と4のね、どっちの方がっていうし、比重はね、ちょっと今つけにくいんだけど、今のところ、リアルでね。雰囲気、4、46かな。その後42。一番薄いのが61だと思いました。はい。64、62、61で見てます。6釣りしか飲めません。以上。6番のプレイヤーは発言してく今回ちゃださい。んと考察するな、この女。発言してください。はい、お願いします。ごめんなさい、電話来てましたというところでね、5番さん、これ聞こえてますか？電話来てたんですよ。聞こえてますか？聞こえるなら L ってお願いします。ほんでね、2番さん、2番さんからか2番さんね、あなたが5番さんを、私は L です。5番さんを、なんや、3333。あれうるさいです。はい、ほんでね、それはどうかなと、ほんで、2番さん目線でね、LLL 歌わ、3333って言ってるんやったらね、ほんで5番さんおかしいと思うんやったら5番さん釣りをしたらいいんじゃないの。ほんでそこでフラットって見てやる。3番さんに関しては、5番さんが3番さんにしろ、6番が1番にしろ。なんなんですか、そのさん付けとさん付けじゃない定義は。怖いよ。そういうとこ掘るかい本当に申し訳ない。さん付けとさん付けじゃない。分かってない。2、3、4の説。4番さん。4番さんも、盤面的には5番さんの方が強いけど、5、6フラット。こんなんライン見れるわけないじゃないですか。まあでもね、とりあえず5番さんつってもらったらね、1G のは釣れるというところで5番さんが言ってた進行論を言って、あなたも言ってないじゃないかっていう発言なんだが、それはもう僕が出てきた時点で盤面は固まってるからね。占い精査しかないじゃないですか。それをこれを上げてきてる5番さんはどうなんですかっていうところかな。とりあえず5番さん言ってください。以上。1番のプレイヤーは発言してください。こんにちは、おっさんです。そうですね、まあ、5、6の盤面なんですけど、僕はね、考えたんですよ。すごく考えた。いや、2番ちゃんが5番ちゃんに鋭くね、お説教するところが楽しくて、もう楽しくて、もういっぱいなんで、いっぱいいっぱいなんですよ、僕は。おっさんなんで。で、入れたい位置はね、まあ正直5番さんなんですけど、5番さんは占い師やと思っちゃってるんですよ。だからね、今6番ちゃんのね、2、3、4みたいな発言で3を含めたことによってね、6番ちゃんをちょっと黒目で見ちゃった。すいません。僕に白いのをくれたんですけど、本当申し訳ない。僕が今これから発言することによって、6番ちゃんの新名を下げてしまったら、本当に申し訳ないと思ってます。僕はね、土下座でも何でもね、一歩二歩ね、足をね、出すんでね、しっかりと出させていただくので、僕がもし黒くなるのようであれば、皆さんすいません。タイミングはね、僕のタイミングで出ますけど、いやー、これ5番ちゃんが狼やったら、嫌やな。マジで、後でぶっ殺されるかもしんないけどね。今回は、入れるのはもう決まってますから。いやー、6に入れます。6に入れるから。いや、白いのくれたけど、6に入れる。でもね、僕が人狼やったらね、変えるかもしんないんですよ。そこを2番ちゃんがしっかりと考察してできるんやったら、僕は気が変わるかもしれませ。2番のプレイヤーは発言してください。いや、5番さん、あれネタですね。ごめんなさい。それは申し訳ないですけども、難しいなぁ。確かに。どっちも進行論を言わなくてもいい立場であったから、忘れちゃったよ、前の発言わ言とか。なかったんだけれども、どうだろうな。確かに5番さんの言ってることはちょっと、正論っていうか、普通じゃない、間違えた。5番さんの言ってることは正論かなと思います。自分で
進行論言わないみたいなことを言って6番さんが叩いて、それでなんで言ったのに言わないのみたいなことを言ったのは本当だと思うんで、どうしようかな。いや、僕はすいません。1番さん答えできなかったんで、3番と4番さんの発言で僕は投票します。3番のプレイヤーは発言してください。はい、5番さんに白出しもらったけど、ずっとフラットでは見てたけど、でもやっぱりね、5番さんが今回に関してはね、めちゃくちゃね、村目なんだよな。ちゃんと戦おうとしてるし、生存欲が強いっていうイメージを持ってるし、6番さんがね、ちょっとね、ターゲットがわかんないような話ばっかに聞こえるかな、正直。だから自分も6番に入れようかなと思ってるけど、あと、なんだろうな、4番さんがまだちょっとわからない。発言はしてるんだけど、ちょっとまだ謎な部分多いから、ちょっと、そうだね、5番さんも言ってた46ラインも見てるし、で、26もちょっと見てます。以上です。4番のプレイヤーは発言してください。はい、そうですね。まあ僕も現状6番さんに入れようと思っております。6で固まったね。はい。まあ理由なんですけど、まあその5番さんと6番さんでその進行論の話で、まあ言ってたんですけど、その6番さんがもう占い2人出たから進行論いらないでしょっていうのを反論してたんですけど、だったら6番さんはその真だったら進行論とかも言った方がいいって言うんだったら、普通に村目線の話、村にはどうしてほしいのかとかも、そういう進行論も言った方が良かったんじゃないのかなっていう。6番さんが真なら進行論言った方がいいって言うんだったら、かなぁ。で、1番さんも言ってた通り、まあ、6番さんが234って3番さん。違うわ。ちょっと待って。びっくりした。びっくりしたわ。やっぶんな、ちょっと待って。1番さんなんて言ったんだっけ ?234 って6が1白出してるでしょ。ごめんなさい。ちょっと、ちょっと自分の中でちょっと勘違いしてました。いや、ちょっとね、ごめんなさい。ちょっそうだな。とテンパってんな。まあでもさっき、僕が言ったので、正直5、6単体精査で、どっちが真っぽいっていうのは正直なかった。だからその僕がさっき言った。投票を始めてください。生きれなかったね。6番入れよ、これは。6番ちょっと怪しいね。信じてください。私は決して悪人ではありません。悪人ではありません。頼む。人狼でやってくれ。6番のプレイヤーが選ばれました。お、そのタイミングで狩人か。6番のプレイヤーは発言してください。はい、申し訳ない。僕が黒かったなら申し訳ない。でも僕真ね。ほんで、もうこれ5番さん、1番さん狩人やったら、まあ多分ね、狩人そのタイミングきついな。1番さん、なんかよくわかりませんが、もう狩人とはまれちゃったら終わるんでね。5番さんは絶対に守ったらダメです。はい。ほんで、投票結果見てもらったら分かる通り、僕の相方どこですかというところなんですよ。3番さん、4番さんがあった進行論、4番さんか、進行論を言ってない、なんや、5番さんに、じゃああなたが言ったらいいんじゃないのって僕、盤面揃ってるって言いました。ほんで、何の進行論があるんですか？もちろん村目線も単体精査、どっちの方が黒いかっていう占い精査しかないじゃないですか。そんな進行論を話す必要ってありますかね？って思うけどな。いやー、もし新名取れなかったのは申し訳ない。まさか全員来る、ね。人狼っぽいな、これな。守ったらダメですよ。以上。夜が来ました。目を閉じてください。シールライスだったらもっと切っちゃってるよね。諦めちゃってるもんね。多分伸びるぞ、これ。人狼潰せたっぽいな、これ。5
5番がどこを占うかだよな。多分1噛まれるんだよな、狩人。あのタイミングで言っちゃったから。朝が来ました。昨夜死んだのは4番。5番お、続いた。のプレイヤーは発言してください。はい、 OK 2番が黒でした。占った理由っていうのは、私の6番さんから指摘された進行論に対して、確かに言ってることは正論だと言いながら、結局釣り位置を上げないで3番さんと4番さんの意見を聞きたいといったところからです。正直4番さんが最後途切れたところで、4番さんも臭いな、投票結果によっては4番さんを占いおうと思いましたが、投票位置、4番が、6を入れてたところから2を占いました。1番さんは占い位置から外れたのは初旬からの発言もろもろ含めてです。私の思った考察は間違いありませんでした。ということで2番さん釣って終わりです。この状況で、一陣路を連れてることは確かですよね。ということは私が真の占い師ってことはご納得いただけると思います。圧がすごい。2黒で終わりです。以上。1番のプレイヤーは発言してください。そうですね。僕は納得できません。安定で5番さんを釣ってからでもいいと思います。2番さんの発言を聞いてもまだいいと思います。だから2番さんを黒塗りしないで5番ちゃんを新目で見たいんです。けど、まあ正直なところね、3がもう白もらってるからね、まあ5番ちゃんの言う分はもうしっかりしてると思うんですけど、地紙の線も追ってこうしときます。はい、5番、2番ちゃん、喋りながらちゃんとするな。のプレイヤーは発言してください。結局どっちが占い師なんだろう。ああ、粘ってる、頑張ってるね。いやー、どうでもなどっちだ。いやー、でもね、いやー、5番つってからってなんで、1番さんなんで5番つってからなのかちょっと聞きたかったけども。ネタだよ。ネタ。なんて言えばいいんだろうな。かわいいな。いや、5番さんが真の占い師ですね。僕つって今日終わりです。僕黒です。はい、お疲れ様でした。またじゃねえ。またじゃねえ。次、またできたらお願いします。3番のプレイヤーは発言してください。今さ、1番のその発言もネタなんだよ。ネタなんだよ。残念なことに。ごめんよ。ちょっと2番可愛いから、もうちょっと伸ばしてあげたいなとも思ったけど、もう、こんな状況だからね。申し訳ない。お疲れ。投票を始めてください。いやー、途中諦めちゃったね。でも勝ってたね。いや、9人部屋やってみようかな。ちょっと怖いんだ2番のプレイヤーが選ばれました。ゲーム終了。村人の勝ちです。面白かったな。9人目行ってみる？多分もういけるぜ。これが狂人、占い、一般的な人狼かな、これは。霊能、狩人、人狼さん、
人狼さんじゃねえ、村人さん、人狼2か。これちょっとやりたいんだよな。いるかな、いねえや。ちょっと待って。なかなかマッチングしねえんだよな。人気ある部屋なら、いそうだけどな。いや、ごめんね。これ探すんが大変だよ。ごめん、ちょっとトイレ行ってこよう。よし。このゲームよくしてる。いや、今日久々なんだよね。一回やったんだけど、なんだろうな。久しぶりに今日起動したらアカウントわかんなくて、ゼロから始めた。たんまり出してきたわ。そうそうそう。久々やってる。人狼面白いよ。人狼知ってるよね。もちろん。で、喋らない人狼も今はゲームアプリとかでもあるし、いろいろあるよな。人狼ジャッジメントっていうのが文章だけでやる人狼か。それも結構面白かったんだけどな。フレとか集めてやった方がいい。面白いね。ルールよくわからんけど、わかりそうだな。うん。覚えてみた方がいいと思う。動画とか結構出してる人多いし。あはー、プレステではないな。ゲーム、携帯であるかな。ほら、言ってたよ、携帯のフレとかとやってみてもいいし、それだけ人数がいるなら。6人以上は欲しいね。5人以下じゃ多分できないと思う、人狼は。知らんのか。お、ルームマスターはちょっと勘弁して。ごめんね。ルームマスターはなれねえわ。スマホである。これも本当は、これ今 PC で動かしてないけど、本当はスマホのアプリだから。それ無理やり PC で起動してるだけだから。実際はこれアプリゲーよ。いや、全然いねえな、マジで。そう、Android でも iOS でもどっちでもできるよ。この部屋全然集まんないの？初心者部屋多いね。あはん。あはん。いや、見てりゃすぐ覚えられると思うけどね。
人狼は村人陣営と同票以下になれば勝てるみたいな。例えば村人が残り、さっきみたいに一人ずつ減ってって、村人陣営に人狼になったら勝ち。それ以上だったらまだ続く。村人が3人以上まだ残ってたりしたら。で、占い師っていうのは白か黒か、村人陣営なのか人狼陣営なのかが分かるっていう職業。ね、全然ここマッチングしないよ。で、今からやろうとしてるやつで霊能者っていうのがいて、霊能は釣られた人間、みんなの投票で死んだ人間のが村人陣営か人狼だったのかが分かる。空いてる部屋ねえかな。いや、いねえな、マジで。ルームマスターは嫌なんだけど。マジない。これやりたいんだけどな。いないんだよね。朝早すぎんのかな。今何時？ 9 時か。でも日曜だぜ。お、ルーマスターいるよ。頼む。いなくならないで。バグってんね、この人。なんか喋りっぱになってるけど、マークが。動くか、これ。ああ、いなくなっちゃった。ゲームマスターやるよくわかんねえよ。霊能者、狂人、占い師、狩人、村人。これ何？加工音声加工音声なんてあんの？いやー、集まんないな。どうしよう。9人部屋が一番まともだと思うけどな。てか普通に人狼と言ったらみたいな。
ちょっと試しに入ってみる。いないよね。時間が時間なのかな。夕方は夜の方がいるんかな。8いる。が黒って言われてから、その話をする必要ないんだよ。まあ、1は。いや、めっちゃなんか1は8揉めてるよ。が黒って言われた後に、26黒黒っていう話をしたんで、その話を持ち出すことはないんだよ。だから言っただろ、その説明もしてるし、だから俺は6の偽要素も上げてやったけど、5はマジで分かってないだろ、そこら辺も。拾えてないだろ。だから精査できてねえじゃん。時に2黒って言わなくていいじゃん。6の偽要素上げた時にもう相方は8しかないって言うしかないじゃん、1は。いや、だから俺なりに言っただろうって、じゃあお前なんでお前理解してんのにそこ汲み取らねえんだよって話。6が白でも、6が真でも、9が真でも、2は角白だからな、そうなる。だから俺が全部言ってることに対してなんでお前全部全く受け付けないの8が黒って言った後にお前26黒黒って言っただろ。その話を持ち出す。だから俺26黒黒か試合終わなと思ったたっばっかだけど、68ローローでしょ。あ、どうなのかな。だけどとか言うことねえんだよ。もう6、8めっちゃ喧嘩してるやん。そうしたら。だからまあ5に関してはバカみたいに角白だっていう発言しといて、6が5の黒目を押してたのにそこに違和感感じないでバカだからしょうがねえなと思う。黒ってして6が5に白を打った瞬間、5って角白なんだよ。わかるか5を角白っていちいち説明しなきゃわかんねえようなアホな村なのかだろ5番マジで。だから弱えんだよ。初日話聞いてお前がさ、なんで9が8って黒って言った瞬間から26黒黒の話を持ち出すことはねえんだよ。26黒黒100% なくなった。まだ始まってないよ。アホだろ、本当に。いやー、ていうかさ、お前が1が言うことは、自分の白さを潔白を言うことと、86黒黒の線を説明することなんだよ。6が血がみしたか、しかもその前の日に4って6を守ってんだよ。だからその前の日から6って絶対8占ってんだよ。だから地紙すして芯取るしかねえじゃん。それぐらい自分で考えるバカって言うな。9が8黒って言うときに、混ざると何言ってるか分かん26ない。黒黒の話をすることは全くねえんだよ。26黒黒の可能性はゼロなんだよ。お前がマジでバカすぎる。ずっとバカでお前が26黒黒の話をした瞬間、お前は黒くなるんだよ。わかるかお前みたいな朝から明るくしてまんな。100%なくなってからお前26黒黒の話をしたじゃねえかよ。俺謝ってんじゃん。バカがいる中でちゃんと、ちょっと。お前説明が足んねえっていうか、マジでやってる、マジでやってる。やばいやばい。みたいなバカがいるっていうことも考えて。バカ言うな。お前は喧嘩するな、ゲームで。録がそこは1は6がすげえよ。そしたらすげえ6の相方は8しかいねえって言えや。なんで2のこと謝ってんだ。お前みたいなバカがいるときにはちゃんと言葉選んでゆっくり話してやんねえとか。2の黒を時点で目をすげえな。人外は発言破綻するんです。ごめん、人外は混ざってよ発言破綻するんです。盤面も置いてねえよ、角白だもん。おめえがクソだろうがよ。2の黒を置いああ、両方キックしたわ。いや、静かなったわ。ポルちゃんすごいね、マジで。俺もう、ポルちゃん狩りじゃなかったら勝ててたで、これ。もったいな。ていうか、マジうるせえわ、一度、一号、どんな喧嘩して。うるせえよ、マジ。いや、マジ面白かったわ、本当に。地紙でまさかグッチョも怒るとは思ってなかったから、8番グッチョも怒るんじゃないですかとか言って、俺グッチョも怒るのかなと思ったら、グッチョも怒って、お、来たみたいな、俺絶対8釣れねえだろと思って。合わなくても。でも、4番が急に9仮声って言ったから、4見抜いたのかなと思って、で、4番が話したから、
で、5番が勝手に流れ止めてくれたからよかったけど、だから普通にかけて6月の地紙なんか普通追えないからね、俺が圧倒的締め取ってた段階で。俺がめっちゃ2攻めだったら地紙するメリットだけど、今回俺が締めだったから、これは勝ってましたね。いや、俺9番の遺言で気づいたわ。やっぱ6、8かなっていうふうに最後思えたもんね。7番さんあ、そうそうそう、9番の遺言で、容易に慕あれ、ってるよ。 6、8あんなって、あと1番、2番また別のがところで話し合う白く見えて、あ、これ6、8あんなとかいうふうに最後まで気づかなかったもあれだから9と2のさ、触れ合い方絶対9人じゃないし、91でもないから、だからこれ誰かが気づくかなと思ったけど、だからさ、面白いんだもん。だって、村同士でやり合ってるからさ、これ囲って地紙したらさ、勝手に村同士でやり合ってるから、めっちゃ勝てるんだもん、これ。今のところさ、人狼でさ、俺、8番と前同窓したんだけど、昨日。8番強人で、俺、毎回囲って地紙して、人狼引いて、この作戦で、まで一回も負けてないからね。ん。いやー、俺もうマジでポルちゃんの代わりに来るわ。ポルちゃん、スムラやったら勝ててたで、これだわ。5番が狩りとかで。本当お願い。俺の発言で強靭ムーブだって思ったんだったら、本当にその部分だけ教えて。頼む。違うんだよ。6、8狼視点3番の強人すっげ好きなんだよ。7シーンしかないんだよ、あの盤面で言ったら。そういうこと、そういうこと。いや、狼視点じゃなくて村視点。4番さんの視点。俺視点ですか？そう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 。なんで3番さん釣ったかですか？そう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 。ありがとう。続くこれまだ。4番どうした忘れた。でも4番さんが、俺、シンもちょっと追ってたのが嬉しかったよ、俺。俺は、変なん来たな。キックしたよ。 2番か、今の声。6級の新居もおったし、37の進路もおったから。まあ、全サバ押さないね、全サバ。また、嵐が早いからちょっと反省化したい。ただ、9番が狼で、6番を噛むメリッやべえのしかいねえか。またキックした。100% ないって思ったし、6番が1番占わん理由もわからんかったし、もう要は1に黒打つより5に白打って票が欲しかったんかなとしか思えんかったわな、5の白が。勝手に5がなんか6進に打ってくれてるから、これ5白結果打っちゃうと思って。逆に、一番の黒はないだろって見せかけて一番黒でもよかったんだけど、地紙だから、これ地紙作戦だから別にどこでもいいかなと思って、どこに白結果でもどこに黒結果でも全差をこれまだ持たなくて続くって聞いてみるか。また来た。また来た。怖脳みそやられてんのどうしたあれ、番号覚えて勝手に入ってんじゃない？ああ。ちょっと喋らせよう。あいつやばいべ。あいつ咳込みながら体張ってるよ。あいつ何で稼いでんのか俺知りてえわ。どんな職業についてんのかを知りてえわ。だってそれや誰か連絡誘って。同級生に猿山優斗いるんだけどな。ちょっとね、ごめんね。2番さんと5番さん、ちょっとごめんね。ちょっと3分くらい待って。ちょっとごめん。めっちゃ大事な話したいから。あ、いいよ。続けて3、4、7、8。めっちゃ大事な話だった。俺はもう特にない。まあ、狼がうまかったかなぐらい。俺もない。ちょっと満足した。
ちゃんが6番守ったのも範囲やな、よく考えたら。そうよ。いや、なんで俺グッチョブはマジ草しかやなかった、ほんと。あー、でも結果論じゃね、それを言うなら。どのみち結果論だからね。新居の、6級新居の場合でも、囲われてたらあるし。そうした場合って7番の狼を追うことになるから、そうした場合って6級新規だったら7、8なんか100%ほぼないと思ってるから。だからその場合8の黒は追えません。もし俺が強靭だった場合。まあ、今の盤面ではね。でも、ワンチャンほら、そういう、ほら、4で6進だった場合って6級新境じあ、そうっすね。じゃあとりあえず、ごめんなさいね、皆さん。9125点呼。はい、よろしくお願いします。はい、1番です。お願いします。はい、5番です。お願いします。 8番点呼。はい、8です。はい、超人気ランダム指導。そうっすね。逆にいいっすね。あ、女ほんとムカつきました、人狼殺の女、ほんとに。ゴミみたいなクズしかいないんだよ、ほんとに。はい、超人気ランダム指導。超人気ランダム指導。役職の資料1週目は強盗で2週目以降からチャット使用 OK です。雑談、考察チャット、誹謗中傷暴言、メタ、役職の購入禁止。1週目の子については自由です。質問ありますか？はい。まあ、人狼殺のね、はい。女はね、マジでね、パッションしか出せないね。はい、ゴミみたいなクズなんでね、皆さん覚えててください。では、始めます。嵐がいた場合は、嵐への負けとして、配信の宣言は僕がします。よろしくお願いします。いっぱいあるね。まもなくゲームスタートです。身分を確認してください。OK。夜が来まし初日だけランダムなんた。だね目を閉じてください。占い師の結果3、裏地。やっと始まったよ。で、強靭っていうのは、占っても白の結果出るんだけど、人狼陣営が勝ったら勝ちなんだよ。だから、盤面を崩す役割ですよね、強靭は。よし。朝が来ました。昨夜は誰も死にませんでした。どっからだ5番のプレイヤーは発言してください。はい、よろしくお願いします。まあ、新旧の部屋なかったんでね、まあ、久しぶりに、俺なんて言うんだっけな。霊能村来たんですけど、まあ、よろしくお願いします。まあ、先般ならないように頑張りたいと思います。はい。まあ、自分は、まあ、なんて言うんだろうな、村目線、合わない人を結構釣っていきたいタイプなんですよね、もう早めに。その人ってもう最初から思考合わなくて、多分、話聞いても思考合わないと思うんですよ。はい。だから俺はそういう人は釣っていきたいと思う。だから俺は2週目ちゃんと自分の、考察だったり喋るから、まあそこでみんなは俺の、白か黒かっていうのを見つければいいんじゃないかなと思う。はい。以上です。6番のプレイヤーは発言してください。はい、ライトジェネス。5番に関しては視点がなかったやつ言いたいって言ったけど、その5視点って6から4にかけていろんなバリエーションの思考のあるから、その視点が違うから釣りたい、視点が違う、視点がめちゃくちゃおかしいから釣りたいなんかだけど、なんか思考が合わないから釣りたいっていうのは全くわかんないから、多分俺は5番と思考が合わないから、俺は5番を釣り機にあげとかね。はい。5番しかいないけど。はい。次5番釣りたいって思いましたね。はい。ちょっと若干メタも入れてるから。
印象悪いっすね。はい。進行論なんだけど、霊能に占い2だった場合、新郎が形成されていないと思っている、かつ、霊能の真偽が、結構差がついていた場合、霊新決め打ちでグレー、仮出しのグレー詰めの、占い師クロス占いでいいかなと思ってますね。霊が真偽がつかなかった場合、霊能ローラー安定いきますね。はい。OK。以上。以上ってか、あとなんかあるか。で、占い師なんだけど、マジ真取れよ、本当に。うん。占い師が真取れなかったら村負けるから正直言うけど。まあ村が白くなればいいけど、占い師が本当にマジ、吉言とかしちゃったら、村で補えなくなるから、だから慎重に精査してほしいかな。はい、以上。7番のプレイヤーは発言してください。はい。まあ、5番に関して言うと、5番っていうのは思考が合わない人は釣りたいっていうのは、まあ、5番目線、初日の1周目の発言で1番目でしょ。結構ヘイトが発言するなっていうふうに僕は思いましたかね。うん。別に5番が狼だったら、すんなり、当たり障りのない発言をして回しておけばよかったものの、まあ結構ヘイトが発言してるから、5番に関しては狼はないのかなって僕は思ったけど、6番、5番釣りたい理由もわかるかな。5番が村であっても、結構自分の思考が絶対っていうような考えを持ってるのであれば、残しておくのは危険かなっていうふうに思うから、5番を釣りたいっていう6番の意見もわかる。定的に言うと、俺は5番は今のとこ黒ではないのかなっていうふうに思ってる。6番に関しては5番釣りたい気持ちはわかるけど、そこまで色落ちはないかなっていうふうに思っております。以上。8番のプレイヤーは発言してください。はい、8番です。占い師でした。占い師でした。ランダムで6番さん白でした。ランダムで6番さんが白でした。5番さんに関しては思考が合わない人は釣りたいってことですね。把握です。8が6に7番さんに関しては6番さんの、まあ、意見の同調に聞こえたかな。そうですね。どういう場面が掲載されるかわからないけど、僕は基本的にはカリオンに出てきてほしい。ただ構われない、占いに自信があるなら出てこなくてもいいと思っているが、基本的にはカリオン出てきてほしいと思っています。そんなところかな。ランダムで6番さん白でした。以上です。9番のプレイヤーは発言してください。はい、占い師でした。3番白でした。ランダムですね。で、8番さんか。8番さんも占い師ね。7番が一番今のところは村目で見えてるかな。まあ、ぶつかるところがまだ少ないからね、半分ぐらいしかいないから。で、確かに5番、6番が5番にヘイト向けるの分かるんだけど、まだね、これから見ていかないと分かんないから、どうかな。霊能がどの位置で来るか、ちょっと見て、2周目コード回します。難しい1な。久番のプレイヤーは発言してください。お願いします。村人陣営でした。まあ、6っていうのはちょっと矛盾してるのかなと思っていて、5っていうのは思考合わない人を釣りたいって言っている。まあ、6はそれに反対なんだよね。だったら6っていうのは5の、5として、思考が合わないんだったら5を釣るって6は言ってるんだけど、それって5と同じ思考だと思ってるんだけど。その点にちょっと矛盾を感じたから、6番っていうのはちょっと怪しく見えているかな。で、それに対して7が分かる、6分かるって言ってるところもよく分からないから、7に関しても印象が悪いかな。7、俺もよく思ってない。まあ、占い精査に関してはよく分からない。まだ全然分からないですね。フラットなんだけど、まあ、8のその、狩り出てきてほしいっていうのは、一応ね、新感情なのかなとは思っているかなって感じですね。まあ、9に関しては3にしろ、確か。まあよくわからないですね。占い師の内訳はまだわからない。盤面しっかり固まってから精査したいと思っています。まあ5に関しては色落ちなしかな。2周目発言期待ですね。じゃあ2番に、ね。8が6に白出ししたんだよ2な。番のプレイヤーは発言してください。7が多分一番白いと思ってて、7が狼の時は5番が、を6番が叩いてたから、それに乗って7番、5番叩けばいいと思ってるから、7の行動、狼っぽくないと思ってて、で、7番は、6番に対してもそんな狼っぽくないって言ってるから、7は多分白だと思う。で、1も結構白いなと思って、1は6番叩いてて、8番の白だから6番は、占われる懸念が1番はないなと思って、そこは白いと思った。で、5番はちょっとよくわかんないけど、
まあ、5、6もわからんけど、1、7は結構白いかなって感じ。で、占い審議は、8番が、7番なんか偽物っぽいみたいな。あ、じゃあ7番が、なんだっけ、偽物じゃなくて、これ6番と同じメモ取んねえと忘れちゃう思考してたって言ってたけど、7番は別に6番と同じ思考ではなかったから、そこは把握漏れかなって感じ。で、9番は7番印象いいって言ってたから、俺と視点が合うから結構芯っぽいです。以上。 3番のプレイヤーは発言してください。はい、自分が霊能です、霊能。お、霊能来た。で、1番が白いなって普通に思ったかな。俺5番の意見っていうのは村勘定に聞こえたが、後続の6、7に関して言えば、6に関しては視点が違う。だからこそ5番を釣るという。で、7に関しては6が狼っぽくない。その視点がわかんないな。だって、人狼目線でも狼目線でも、どちらでも視点が違うって言えば、そこ釣り寄せるからねって普通に思ったかな。今んとこだから6と7が臭いから、グレでいくの、違うな。その意見、違う。2番、1番っていうのが6、7臭いって言いつつ、2番は、1は6だけ臭いって言ったのか。だとすれば2が臭いなって普通に思ったかな。1と7が白いんじゃなくて、2目線っていうのは1だけ白くならないか ?1 が白いんだったら。って思ったかな、普通に。4番のプレイヤーは発言してください。おはようございます。私が占い師です。ランダムで9番白把握お願いします。9番がスライドがないんであれば、8ロー9強です。グレーにラストウルフが1匹という視点。5、6、7に関してはもう一周聞かせてください。1番が6に対しての要素を拾って、その要素を見つけれなかった7番が黒いっていうのは、1番のその視点の付けどころっていうのはいいと思うが、そこまで考えてないと思います。2番に関しては白いと思っていて、1番が、その1番の要素の取り方が、8番の白先である6番を殴った視点、7番単体での白視点、2番の要素の取り方が一番いいかな。3番さん、その2番を黒く見るのは違うと思いますよ。いや、全然話じゃあ、思考が伸びますからね。本当っても色落とすでしょ。だから盤面がどう変わるかです。9番さんがスライドするんかどうかっていうところですかね。グレーのラストルフ位置は分かってないです。9番がスライドすれば何すらなんかっていうところを見て、カリードはその後でいいです。盤面確定してから。今のところまだグレーの黒っていうのは分かりませんね。ただ1周目で一番白かったのは2。いうところですか。2周目はしっかりグレー触れていきますんで、もっともっと様子を落としてください。以上です。5番のプレイヤーは発言してください。まあ、すらあるなら、この時点でしてもらえればと思いますね。はい、みんなの考察の、邪魔になるんで、後からスライドすると。じゃあないってことで進めます。はい。じゃあ、例のシーン確定してるんで、まあ、占い師ローラーで、いっちゃん最後にグレー、一人一発決め打ちっていうことで、それでいいですかね。まずは占いローラーからじゃあ行きたいと思います。4番が、2、再しろっていうのがちょっと俺、わかんなくて、ちょっと納得できないんですよ。2番が再しろってありえなくないですか、普通に。なんか、取って付け加えたような発言に対して、そこを再しろで置いたっていうのがね、ちょっと俺は納得できない部分が結構あったんですよね。はい。まあ、4番、しんないんじゃないかなと僕は個人的に思ってますね。はい。6番のプレイヤーは発言してください。4番にしか触れてない印象かな。今日は8釣りでいいかなと思ってるから、4番は進路しかなと思ってる。4番は強靭だったら8、9のどちらかに狼子シン様がいる段階で、8、9の発言聞いて、強靭かどっちが狼か分かっていて、それで囲っていうのはちょっとわかんないから、4番進路1かなと思ってるから。8番が狼だった場合って、相方っていうのは俺1、2しか成立しないと思っていて、俺は自分の村を知っているから、8番が狼だった時って、わざわざ前半位置で俺に白をかぶせていることから、7、5だった場合って、後半位置が1、2だった場合って、なんだろうな、8番が狼だったら後半に白出すデメリットって結構あるんだよね。
そうなった場合って8番が狼になった場合って前半位置より後半位置にいると思ってるんだけど、4視点っていうのは2番が白いっていう理由が全くわからない。そこは5の指摘が全くだったんだけど、5番はそこにしか触れてなかったのが疑問点。今に言っとくと7番っていうのは俺に関して村要素を拾ったってけど、7番って俺は色落ちなしって言ったから、そこはなんか話をねじまけてんなと思ったかな。1番に関して折れた時はまっとうだったかなって、確かに俺は自分の次は矛盾点を感じていたけど、ただ1番っていうのは6を叩く、6番が怪しいというのは8番って締め下がるけどなって思ったけど。何にもかかわらず1番っていうのは8番に関してカリードうんぬんかんぬん、カリードの進行論あったから、8番のそれは新感情だなと思ったら、じゃあ俺はどう見てんだから、俺強靭と見て8番をシーンと見て9番オカミと見てるのかな。ちょっとその視点が全く一番わかんなかったかな。1視点っていうのは6を怪しい視点があったら8番を締めて視点的に下がるんじゃないかと思ったけど。だから81オカミとかあるのかなと思ったけど、81か82。8がオカミだったら前半値いないと思ってるから、後半値いると思っている。かつ、それか、あれした新ローローかな。新ローローのケーマが出て8つって、まあ、白結果だったら 4球釣り切れるけど、8黒結果だった場合でも4球釣り切りますね。はい。8のオカミやると思ってるから。わかんないけど、まあ以上、8釣り。7番のプレイヤーは発言してください。はい。まあ、それは3番も言ってたかな、6番。3番も俺に対して、6番がオカミっぽくないって言ってたって言って俺怪しんでたけど、俺は6番色落ちないって言ってるからね。うん。とりあえず、6番に言った通り、新ローローっていうのも全然あると思うから、占いは釣り切る。例えば48ローで4が急に白打って、8の黒結果を霊能に見せてグレーから、黒ストップでグレーから生かそうっていう進行を取ろうとするっていうのもあるから、俺は絶対釣り切りますね。で、8を釣ります。はい。で、グレーの中でね、今のところ特段黒いなっていうところがなくて、まあ、6番に言っとくと、1番っていうのは6、7両方印象悪いって言ったから、別に黒塗りはそこまでしてなかったかなっていうふうに思ってる。6番がそこまで1番に対して過剰に反応するから反応するのはどうなのかなっていうふうに思いましたかね。うん、僕は6番の5番に対する、6番が1番が6番に指摘した矛盾点っていうのは俺は拾えなかったかな。うん。一番話を聞いてるなっていうふうに思ったし、別に黒塗りしてないし、6、7に対して6番が1番にそこまで過剰に反応するのはどうなのかなっていうふうに思ったかな。2番に関してはシンプルに白い位置が多いなっていうふうに思った。その1で1、7を白く見て、そして9番に占い審議もつけようとした2番っていうのは、2番が狼だった時っていうのは結構自分の首を絞めてる行為かなっていうふうに思ってるかな。5番に関しては4殴りだけでしょう。新ローローがあるんだとしたら5番は興味があるのかなっていうふうに思ったけどね。まあ、とりあえず今日は8からっていうところで、グレーで気になったのは6番さんですかね。1番、2番からは特段狼要素っていうのは僕は拾えなかったです。はい。3番もう一回言っとくよ。俺は6番に狼っぽいなんて、狼っぽくないなんて言ってないから、6番は色落ちがないと言いました。以上、8釣ります。8番のプレイヤーは発言してください。はい、8番です。現状4番さんが狼、9番さんが強靭で見てます。4番さんが強靭だった場合、3番さんの霊能がほぼほぼ一角している盤面で出る必要がないから、4番さんはローで見ている。なので僕は今日は4番さんに入れますね。で、4番さんの相方、7か2だと思っている。7か2だと思っている。7番さんって、6番さんが、色落ちなしって言ってるけど、1周目も2周目もほぼほぼ、最初の意見ってほぼほぼに6番さん同調な気がする。5番さんの、なんだっけ、思考が合わなかったら釣るって発言も6番さんと同調して話してたし、難しい。今日の新ローローのケアの話も6番さん完全に同調だよね。4番さんの相方としては、7番さんじゃないかなって思った。完全に同調で隠れたいのかなって思った。で、2番さんを怪しんだ視点っていうのは、2番さんって、1番さんが6番さんと7番さん叩いて、6番さんも叩いてるから、俺の占い値になるよって1番さんに言いつつ、2番さんって結局6番さん叩いてんだよね。占い先を俺に誘導して、1番に誘導して結局6叩くっていう2番さんの思考も分かんないし、4番さんが2番さん白いって言ったんだよね。これ絶対みんなメモ取ってる。4人もあり得るのかなと思っている。こんな覚えて現状4らんないよ番さんの方、4247で見ている。9番さんがローで4番さんが今日の可能性は低いと思っているが、9番さんがローで4番さんが今日の場合、マジのね。って思う。
正直相方は見えない。まだわかんないなって感じですかね。今日4番さん投票でお願いします。以上です。 9番のプレイヤーは発言してください。はい、4番さんが俺に白だしね。自分目線も4強なんだよね。で、8が人狼。4は人狼っぽくはないと思ったね。で、最初6番、6番、あんまりいい印象なかったけど、結構自分と考察っていうか、自分の結果と照らし合わせて考察が似てる部分が多かったから、ちょっと、今若干白寄りに見てる。で、1番さんも白寄りか。考察、5、6、7に対しての考察がしっかりしてて。で、7番さんは変わらず、1周目と2周目も変わらず白寄りで見てるってところかな。で、5番さんが逆に、まだ味方につけるような内容だったけど、ちょっと2周目においてちょっとあんまり、ちょっと黒っぽく見えてきたっていうのが、感想かな。1番のプレイヤーうわはぁ発言してくだわさい。かんねえ。グレー精査の甘さから9があんまり芯っぽくないなって今は思ってしまったかな。申し訳ない。まあ正直、新ローローってあんまり追えないと思ってて、新ローローで、っていう発言が6、7から出たけど、時間が少ねえんだよ。新ローローでケアで3縄使ってしまって、残りグレー1、1縄って、 9人もいるもんかなりムラってな。弱い進行だと思っているから、それに持っていこうとしている6、7っていうのはなんか、俺は怪しく見えてしまうんだよね、どうしてもね。まあ新ローローって狼絶対弱いって思ってるから、そこまで形成してこないんじゃないかという先入観も自分はあるんだけど、まあそのロックは危険だけどね、投票コードから新ローローってちょっと浮き彫りになってくるのかなって思ってるから、まあ、新ローローだった場合ってのは4、8だよね。4が、まあ、2周目の発言聞かないと分かんないけど、8を釣り押し、8が4を釣り押しているのであれば、新ローローの可能性もなくはないけど、4が狼で、9に白をかぶせてきてるっていうのはあんまり考えづらいから、今のところ、4を新目に見てしまうかな。で、5に関しては怪しいと思っていて、その情報釣りで8釣りっていう言葉が出てこなかった点が5はすごい怪しいと思っている。4がローだった時って、これ8釣って8白結果出た時って4が破綻でそこを釣られるから、あんまりその4のロー目っていうのはもう追えないんだよね。難しいよ、考えるな、みんな。いや、やっぱり発言精査だと思っているかな、でも最終的に。8の情報釣りか、9の新目がもうほとんどないと思ってるから。マジか。マジか。 9釣りでもいいと思ってる、俺は。正直9の新目が追えないかな。8に関してはグレー精査は非常に真っ当だった。以上。2番のプレイヤーは発言してください。まずグレーからだったら7番が最白かなって感じで、時点で1番が白いかなと思って。7番は、やっぱ便乗しないっていうのが俺目線結構白くて、5、6は、2番俺のこと結構疑ってたんだけど、7を狼の時、それに乗ればいいだけだと思うから、7番ってやっぱ白いと思うんだよな。で、1番は、9番2攻めの、に見る視点が、多分、白いんじゃないかなと思って、7、1は白かなって感じ。てか、5、6に人狼いるかなって感じで、で、占い師は、8番が黒の時はもう完全に切られてる。8番狼だったら1番ぐらいしか、相方1いないと思うし、1番俺白いと思ってるから、8番の狼はほぼ薄いかなって感じ。いや、どうなんだろう。切られてる可能性は結構高いか、でも。8、4もらってんで、な。新ロードをケアするなら9番釣りでいいと思って、新ロードの時って4、8しかないと思うから、9番白結果出たら4、8釣り切りになるから、で、9番黒結果出たとしても、4、9とか黒黒とか、ほぼほぼ4が、4、9黒黒で4が9に白出す意味ってほぼないと思うから、9って黒結果出たら、ほぼほぼ、そっか、4破綻するからないね。そうだね。だから9白ローケアスな9釣り。で、8、どうだろう。いや、俺に来そう、これ。8の黒出るかな、微妙だと思う。8か9に出ます。3番のプレイヤーは発言してください。ちょっと待って、時間ないから。4番って8に白したの ?9。ちょっとチャットで教えて。すぐ、お願い。頼む。じゃあその前提で話すわ。4が8に白打って、8情報釣りって持ってるのは1だよね。ふわふわしていたけど。あ、9? 俺なんだね。ごめん。で、9なんだよね、白。で、
1がそれを4狼で持っていくメリットがないって言っていたけど、8、9心境で見えている4狼目線だったら、どちらに白で情報釣りを持っていく狼っていうのもあり得るよね。それで芯取れたら一番怖くねって普通に思っているんだが。情報釣りなのもわかるけれども、4狼目線だったら8、9白で出る可能性もあるんじゃないかなって普通に思ってるから、今日は俺4から行きたい。ただし4の発言を聞いてから。 4言ってくれ、頼ってむ。思ってる。8芯だと思っている。以上。4番のプレやっぱイヤーは強いな。発言してください。説得力あった。 5番さんがサイクロかなと思ってますかね。2番の白要素っていうのが分からんかった5番さん、明日私5番さん占います。もう宣言します。もし万が一俺が噛まれたら5番さんのローを追ってください。方は言っておきますね。2番の白要素っていうのは1番の要素の取り方、1番の要素の取り方っていうのは67に対してのものだけど、67に対しての指摘っていうのが別に1番の白要素にはなり得なかったんですよ。なぜならば6番、7番がそんなことを思って5番を叩いてないと思ったから。2周目に関しても1番盤面精査のみだから1番は特段白くないです。全然全くこれっぽっちも。でも2番っていうのはやっぱり単体で色を見ていくんですよ。2番の白要素が分からんかった5番さんっていうのは白を村に作りたくないんかなっていう視点まで持っていけますけどね。5番さん。7番さん目線、5番さん黒くないっすか？ 2 番に7番再白って言われて2番のこと臭かったです、7番さん。うまいな8が一番最初の狼で6番に白出して囲ったっていう視点がないし、6番が8の相方なんであれば、8の相方が1、2におるっていう発言残せないと思いますけどね。普通に1号で釣り切りで終わると思いますよ。5番占います。もし白が頑張れたら5番のロー追ってください。以上です。投票を始めてください。4入れるな、俺は。ありえん。オラじゃないべ。うわー、俺が少ない。なんで？どうした？ 48 に行った。4番のプレイヤーは発言してください。3589。まあ、両占い師から俺は入れられますわね、そりゃ。3番さん、真の占い師を釣るっていうことがどれだけ村にメリットがないことか分かってますか？この村は新老論のキアだ、クソだって言ってますけど、8割8分新老強でしょ。それは皆さん頭の中にあるはず。俺がラストウルフ1で、ね、皆さん俺のことローだと思ってるでしょ。俺が9番に白を打つんであれば、8番もしくは9番が新強で、ね、6番に対してですよ。8番が6番を囲えたっていう視点がない限り、俺は8番に白を打つはずじゃないですか。違いますか？ 9 番に白を打って9番の白先が3番であれば、俺目線っていうのは8、9の新規は透けてないんですよ。俺がローならね。それでも9番に白を打って6番の白を上げるの要素っていうのは真でしかないと思うんですけどね。5番さん 3C 用で俺を釣りに来てる動きっていうのが俺の黒要素の相方としては不適切だったんですよね。2番の白が見えないから4番が偽なんじゃないんかっていう理論でいくんであれば、8、9が偽っていう論と2番がローって関係ないでしょ、5番さん。どうしても俺釣りたいでしょ、5番さん。違いますか。8番さん出した 100% 黒が出ます。9番がスライドしなかったんで、9番今日の8ローが俺目線確定なんで。3番さん間違わないでくださいよ。真の占い釣らないでください。100% 8番釣らないと負けますよ。グレーの狼分かってるんですか、自分。以上です。8番のプレイヤーは発言してください。4番さんローで見てるけど、4番さん今日に限ったら5番さんに異常に触れすぎだなって思ってしまったな。なんか強靭の9番さんに5番さん占って白出せよっていう発言にも聞こえたから4号もあるのかなって思ってしまったかな。正直1番さんは盤面的にも白いのかなと思っている。で、6番さんは白が出ているっていうところが、2、5、7、
黒4の相方あるんじゃないかなと思っている。9番さんがローってすごい考えづらいと思ってるな。9番さんがローで4番さんが強靭だった場合って、お、詰まっちゃった。はいよ。いってらっしゃい。いやー、2周目どうするか誰。投票を始めてください。とりあえず4枚か。ありえん。変わらずオラじゃないべ。どこ占う8番のプレイヤーが選ばれました。 ?8 がいなくなった。8番のプレイヤーは発言してください。俺釣られるんだ。真でした、真でした。4球は必ず釣り切ってください。4球は必ず釣り切ってください。村は必ず4球は必ず釣り切ってね。真が最初に落とされてしまったので、頑張れ。かなり盤面きついと思うけれども、必ず4球は釣り切ってほしいと思っている。4強9ローの場合、1番3とかもありえんのかな。でも2番さんも、俺の6叩き長いやつだけど、9番さんがローだった場合、1、2とかなのかなとは思っているが、盤面的に4なんじゃねって思っているけどね。じゃあね。夜が来ました。目を閉じてください。占い師は目を開けてください。占い師は見る相手を選んでください。色がわかんねえ。こいつかな。ほれほれ、オラを選べ。あ、2位村人。これ例のね。やべ、2しろってやつだ。いやー、難しいな。朝が来ました。昨夜死んだのは、いやー、霊能削られたか。3番。4番のプレイヤーは発言してください。 5番さん申し訳ありませんでした。3番神っすね。俺目線8番で 100% 狼が連れていて9番が強靭です。なんで9番が2番に白打ったからって2番を囲いだと思ってませんし、2番は単体で白いんで。9番が2番に白に出した理由っていうのを9番さん教えてくださいよ。9番さん目線僕強靭って言ってましたよね。8番さん狼なんですよね。で、俺目線っていうのは、5番が白だったとき、どうなるんやろうな。7-1。わからんな。わかんないっすね。5番が白だったってことでめっちゃ濁ったんすよね。もう5番さんの票は僕もらえないんで、5番さんから1票入るように確保するんですけど。5番さん目線どう見えます？ラストウルフ。
投票結果がいった俺に入れたところってのは怪しいって思うんすけど、そうなった時って、わかんないんすよね。5番のプレイヤーは発言してください。いやー、あなた目線6の黒も追っていかないとやばいんじゃないですか。そうですね。真が誰なんかっていう話ですよね。俺も1としては似ていて、9番はないって思ってることから、どうなんやろうな。俺占いは違うと思ったんですけどね、4番さん。俺もそう思った。だからまあそうですね。まあ、真の占い師なら僕占わないと思うんで、まあ4番からいきますか。はい。4番は偽だと思っています。はい。6番のプレイヤーは発言してください。マジで霊能も守れないカリルとかインドがや、本当によ。自覚してんのにね、変態声でもしたろ、マジで。確かにな、彼と守れん。はい。4級釣り切るけどさ、5番も言ってることわかんない。4、5、真の占い師だったら、真の占い師だったら、自分占うのは占い師じゃないって理論もわかんないし、俺2番視点さ、4、5、6が怪しいんだよね。2番視点で5、6が怪しいんだよね。このレギュルってね、占いが新郎郎、じゃあ4、8が狼じゃなかった場合って新郎今日なわけよ。その盤面で、俺が示視点っていうのはもう、グレーに一郎だから、俺狼と追う視点しかなくて、俺が狼だった時って、じゃあ、俺が狼だった相方っていうのは、じゃあ、8強の46狼か6、8狼の4番強人。まあ、9進4強。9強4進しかないわけよ。めっちゃ考えてんな。今って盤面考察できてるのかなって思っていて、7番もそうなんだけど、俺が示視点っていうのは、8と4の偽を決め打つ、9番の真が決め打つ要素しかないからね。俺が示してんってのは。9か4どちらかが、4か8どちらかが真だった場合って、俺ってほぼ白だからね。ほぼ白。これって発言じゃなくて盤面コースのゲームだけど、この際、霊能が噛み抜かれちゃってるから、マジカリドのせいで。俺勝てんのか村マジで。知らねえぞマジでカリード本当に。なんで霊能守んないで ?8 番つったからに8番の色結果がめっちゃ大事だろ。そうやな。はい。4決で切ってラスト盤面精査します。以上。7番のプレイヤーは発言してください。2週目聞いたら俺これ、新郎今日かなっていうふうに思ったけどね。だって9番の考察ってグレー考察めっちゃ薄かったでしょ。で、俺8番狼落ちてると思うんだけど、だって8番の精査っておかしかったでしょ。俺に対して6番の便乗だから7黒いって言ってんだけど、俺が6番の便乗するんだったら6番白く見るわ。俺は6番の、新ロールもあるかもしれないってところは便乗したけど、6番に対して1番が6、7印象悪いってところに対して6番は1番に過剰に反応しすぎなんじゃないから、グレーだったら6番が気になってるって言ったわけよ。ね。で、新ロールだったら5番が4番に増えながら5番強靭名あるのかなっていうふうに思ったけど、5番が今日4行きたいんでしょうってなった場合、5番の強靭名キャンセル、5番の強靭名もキャンセルされる。6番に関しては、初日の段階から新ロールがあるから釣り切れてるから6番の強靭名もキャンセルされる。1番に関しては9番釣りたいって言ってるところから、1番が強靭だった場合、9で白結構した場合、釣り切りになるから1番の強靭名もキャンセルされるというところを考えると、あと2番白く見えてるからね。ってなった場合、新ロー強かなっていうふうに思ってるから、9番のグレー精査が弱いから9番強靭で見て、8番の精査がかなり変だったから8番狼で見てますかね、普通に。8番は俺が6番に便乗したから黒いって言ってるのに、俺が6番便乗するんだったら、俺はさすがに6番のことを白く見ますね。はい。で1番に関しては、その8番の精査に関して、精査が良かったって言ってるけど、どこが良かったのかよくわからなかったけどね。1番の9等法もポツンと浮いてる謎だけど、1番なぜ9に入れたのかなっていうのを教えてほしいな。8番のグレー精査のどこが死んでみたのかなっていうふうに思うけどね。強気やな。だから1番が9に入れた理由やんね。これマジ浮いてるんよね。この浮いてる表を白と見るのか黒と見るのか。1番は8の精査をよく聞こえたみたいだけど、どこが良かったのか聞かせてほしいな。
6に便乗した俺が6を怪しむ視点って何って思うけど、以上。 9番のプレイヤーは発言してください。 6には便乗してなかったと思うけどね、7番さん。で、2バスに入れた理由は、唯一分かんなかったんだよ、色が。そこかな。ヘイトも全然向けられてなかったし。で、5番は、確かに一番気になる色ではあったけど、一番ヘイトが向けられてたから、それを逆に占っちゃうと絶対怪しまれるなと思った、俺は。新名が取れなくなるかなと思ったから、5番はあえて外した。もうヘイトがだいぶ向けられてたから。で、どうかな。5番、囲ってんのかな。1番さん、そうなのね、ここまでだいぶ安牌な位置でいるけど、占い位置は、一応、だいぶ重要視して置いていく。あ、ちょっと待ってね、追加できるのか、これ。あ、できた。あと、狩人はね、ミラクルいらないかな。うん。例の一段だから。で、狩人はもうちょっと出なくていいかな。うん、ローラが終わるまでは。そこまでねえか。6、6、7、1、今んとこ白寄りでは見てるけど、ちょっと1、6も気になるところなんだよね。で、スタート変わらず7は白く結構見てる。以上。1番のプレイヤーは発言してください。まあ7に返しておくけど、その9に投票した理由っていうのは今の考察聞いてもまだ7ってわからないかなって思うけどね。全く入ってこない、その考察が。っていうところで、まあ9釣りたいんだけどね、普通に。で、俺やっぱり新郎っていうのはあまり追えない。そうなった場合、そのグレーに狼もしいたとき、新郎今日であった場合のグレー狼であったときって、本当に村きつくなると思うんだけど。で、俺は最初からそれ言ってんだけど、もうだって、3がさ、噛まれてしまったことで、8の色が見えなくなって、あ、これ、彼を出てこいって言っちゃった方がよかったそれで占いローラーでもう例の、あと1噛まれちゃ人ってるのが隠しろグいるんだ。レーするってことでしょ、それで終わらなかった場合って。絶対弱いと思うんだけど、もうこうなったらさ、その4、4っていうのは俺、4に出なかった理由っていうのは4が一番、まあ9が一番偽っぽかったけど、その8と4で比べたときに、まだ4の方が真なのかなって思ってしまったから、だからもう4残して、4の占い結果を見たいかなって思ってるかな。4視点の方がすごい、一応村かな勝てると思うんだけど。で、俺はまあ4が真であれば、俺を占ってほしかないかな。白しか出ないからね。普通に7にどっちかにローがいると思ってるけど。まあ、9釣ります。9のロー、9の新芽ってのはないからね。狩人は謝罪してください。もう出てきていいと思ってるけど。はい。もう4新決め打ちで行くしかないと俺は思ってる。そうじゃなくて村が勝てないかなと思ってますね。2番のプレイヤーはそこま発で言えな言かったなしてください。まあ1番と同じなんだけど、9番のシーンは多分ほぼなくて、9番って昨日、自分がシンなら8番に入れとけばいいかなって感じなんで、9番がシンの時、8番黒だったら、4番強靭になるんだけど、4番の結果自分に刺さってるから、狼目線って占い審議ついてないからベグになるから、4番噛まれるの結構濃厚だと思うから、8番黒だったら、全然8に入れていいし、8番が強靭だとしても、4番が破綻するから、9番目線って絶対8に入れるべきだと思うんだよ。だからその時点で、9番が、4に入れてる時点で、多分8ご主人だと思って4に入れてるいのかなやと思ったから9番が強靭置きしたときに、4番、8番にどっちか死にいるから、5番は白だと思って、6、7、1に一郎だと思うんだけど、むずいね。なんか1番がちょっと、この場面だと怪しくなってきたかなって感じ。7番は単体で白いかなと思ってるから、1、6どっちかかなって感じなんだけど、6番、8ローの時は4、6黒か。6黒あると思うから、4番、どうだろう。8番シーンあんのかな。いや、4番シーンに見えてる、俺は、実際。9強靭置きして4、8どっちかシーンだと思うんだけど、8番、
いや、4進だと思うんだよな。まあ、明日結果見てから考えます。投票を始めてください。いやー、これ、ありえん。やられそうだな。オラじゃないべ。9番いやのプレイヤーが選ばれました。9番のプレイヤーは発言してくはい、ださい。新名取れなくてごめんなさい。なんだろうな。カレード出てよかったかもね、確かに。もう、いなかったからね、レノが。うん、でも次か。次のターンで出た方がいいかな。それと一番、だいぶ怪しく見えてきたのも、それもわかるし。でもやっぱまだ、いまだに5も外せないんだよな。1、5、どっちか、ローいると思ってる、グレーの中じゃ。以上。い夜やが来ました。ー、目を閉じてください。いやー、わかんねえ。むずいわ、こんないると。よくみんなそんな発言覚えてられんな。さっき初めてコイン使っちゃったな。ちょっと眠たくなってきた。これラストにするかな。朝が来ました。昨夜死んだのはうわー、5番。 5番わかんねえ。6番のプレイヤーは発言してください。1に白出してるよ。あれどうした？あらこれやばいぞ。まあ、とりあえず4はローラーで消えるでしょ7番のプレイヤーは発言してください。いやー、今日の6の発言聞けんのは痛いな。いや、むずいな、マジで。とりあえず4するけど、5神。いやー、1白か。俺かっこいいでし4ょ。が死んだったら自分を占わなくていいよ。4進進行でいきたいって一番言ってるわけでしょ。確かに9の発言から新目取れないし、8の発言からも新目取れない。一番発言が強いのは4番。だから4が真に見えるんだけど、スキル差もあるからね。うわ、迷うな。2番に関しては7が白い。むずいな、これ。で、6は発言聞いてないでしょ。いや、マジでわからんくなってきたな。
いや、6番ってなんか自分の白正面を盤面考察でしようとしてて、なんかしっくりこんかったね、それも。2番、いやー、2番からクロースは拾えてないんやけど、いや、マジでわからん。4芯で見たら俺は2番、6-2だったら6のが黒く見えてるかな。やっぱり初日からの結構殴られ、あまりちょっと触れられただけですごい勢いで殴り返してる1番に対してね、が気になってるかな、やっぱり。だから発言聞いてないのがかなり痛い。こいつ、狼やったら強えな。いや、決め打ってる。いや、決め打ってねえな、怖えな。だって4番強えもん。狼でも強えもんだ。これ、4つるはマジでわからんから。1番のプレイヤーは発言してください。いやー、7がちょっと黒くなったって思ってるかな、今ので。まあ、2番の発言聞きたいけど、2、7どっちかだと思ってる。8、4芯でいった場合って、9強靭8ローでしょ。で、8、6ローロって絶対俺追えないんだよね。投票コードから。だから、8、6ローロでキャンセルされるから、今日6ずりは俺ないと思ってる。2、7、どちらかだと思っているかな。その点、7っていうのは4が芯手を置いた場合、8、6っていうのはまずないと思うんだけど、その指摘がなかったところで7っていうのはちょっと黒くなってるかな。で、4つるって言ってるんでしょ。で、これで終わらなかった場合っていうのが芯、強、ローなんでしょ、占いが。それでどうするの？それで、グレーの殴り合いで勝てるって思うのかなってもう思ってて。いやー、4に関しては、人狼だこれその、まあ、怪しい点っていうのが全くなかったし、あの状況で4が9に白を打って出てくるっていうのは、全く狼がないって思ってるから、勝てないと思ってるよ。それと発言精査、8、9の発言がやっぱりおかしいところから4のシーンってもう決め打たないと、これ勝てないって思うよ。まあ俺を占わないでって言ったにもかかわらず占ってしまったっていうのは、まあ俺が怪しくなってしまったのであれば申し訳ないけど、本当に27占ってほしかったかな。6のローってのはほとんどないと思ってるから。まあ2の発言聞くけど、今日は27どちらかに入れてほしい。6は投票できるのであれば、絶対27どちらかに投票してほしいかなって思ってます。いや、こいつ、マジか。そんなところかな。今のところ7がちょっと怪しく見えてしまった。2番のプレイヤーは発言してください。1番って6番の投票行動から86ないなって言ってんなら、27も別に8番に投票してるから、それって6番の黒ひでになんなくねえかって思ったんだが、投票行動から86黒ないっていうなら27も同じだと思うんだけどな。それで27黒く見る視点がマジでわからんかった。4番黒か。4進だと思ってたわ。マジでわからん。4進の時ってでもな、7番、4進だったら6黒なんかな。ちょっと7番の白6を外した方がいいかもしれないね。4進だとしたら。いやでも俺1番今めっちゃ黒く思ったから4番絶対取りたいんだけど。って思う。14ローローだったら終わりだもんな。そう。いや、マジか。一応多分4番死んだと思ってたけど、てか、狩人って5番守り一択じゃねえと思ったんだけど、狩人マジで何してんのって感じ。もう明日、また4番釣りでいいと思う、今日は。4番のプレイヤーは発言してください。2番さん、以後聞いてほしいんですけど、俺が1番占った理由っていうのは、1番が初に出た、それっていうのは、俺して8番の狼生かそう戦法にも取れたし、新郎郎という話が6番から出てきて、それがワンチャンあるかも視点を、投票で1番が強靭をアピールすることで新郎郎を追わす手法なんかなとも思って1番に占って、結果白です。2番さんを白だと思ってるから言ってます。6、7の釣り切りで 100% 勝てる。でもほぼほぼ6やと思ってる。その理由っていうのが、
6番が白いと思えるっていうのは昨日の俺投票と、1周目86のロジックがない8番がローやった時に、相方が1、2にしか存在しないっていう視点を6番が初手の段階で落としたら6番の首が締まりすぎてると思うし、7番の票を取り込むような姿勢には見えんかったから。すげえな。ただですよ、いや、2番が狼やったらこんなんもう 100% 勝てないですよ。2番の初手の1番の要素の取り方と6、7への指摘と、9番への指摘っていうのは真っ当やったしね。俺なんなら2番が狩人なんじゃないんかって思ってたわ。結論、狩人いないんでしょ。で、新ロールを初手6番が追ったっていうのがおかしくて、3番神をじゃあ俺が狼でするメリットって何なんかっていう、3番を噛み抜かれるっていうのは俺のシーンを落とすだけの行為だ。それに関しても 2周目も6番はそれを追って俺を釣ろうとするのが6の狂いさだと思う。投票を始めてくだうさわー、強え。強えよ、この人。14だ、これ、狼。8は、強靭だな。ラインがもう完全にできちゃってるもん。いやー、4いけ、4。ロラでいいんだよ、ロラで。とりあえず、もう1日時間飛んでと。い。4番のプレイヤーは発言してください。じゃあ2番さん、7番さんに言いますけど、じゃあ7番さん、あなた狼なんですか？ねえ。接続切れとかマジねえわ。絶対6狼やと思いますよ。新ローローがこれだけ追われた場面で結果3番を噛むってことは8番の黒を落としたくなかったってことでしょ。7番さんに関してはそれ気づきましたよね。言ってくれましたよね。それがあなたの知る要素で上げてるんですよ。なんでこの盤面で信じない？どうすんの？ 2 番さん、1番白なんですよ。でも1番怪しいと思っちゃってるんですよね。どうやって勝つんですか、この盤面で。8番と9番のシーン終えるんですか？ 9 番視点っていうのは8ロー4強で追ってるんですよ。8番視点っていうのは9強4ロー。8、9が共に俺に入れていて、次の日3番が噛まれた。で、3番が噛み抜かれるっていうことが、そもそも狩人が3番を守ってないってことでしょ。ほんならその狩人っていうのは、6番から提案された新ロールをワンチャンでも追っかけてるってことでしょ。違うんすか？なんでわかんないんすか？ニナは使えるんですよ、俺のシーン決め打ったら。俺より8番と9番のどっちにシーンがあったんかっていう説明をもらえんと、怖いからっていうだけで俺入れるんであれば、何のゲームでなんでこの日まで来てるんすか？要素取ってるでしょ。俺が言ってる要素間違ってるんすか？6番に入れてくれ。もう1日占わせろ。絶対勝てる。俺が噛まれても6番が消えるってことは村に利がある。6番のプレイヤーは発言してください。いや、これ6つられちゃうな。投票を始めてください。いやー、負けた。これで4が強靭で6新郎だったらすげえ面白いけど。6番のプレイヤーが選ばれました。いやでも負けだよな。6番のプレイヤーは発言してください。接続切れちゃってるもん。9人部屋長いね、てか。夜が来ました。目を閉じてください。いやー、負けたー。7かま、2、どっちかまれるんだろう、これ。2か。2かまれて終わりか。
朝が来ました。でも4強だったら噛まれる可能性あるよね。昨夜死んだのはあ7番。そっちか。負けました。1番のプレイヤーは発言してください。はい。ご主人様って感じですね。ちょっと強靭としては力がなかったですけど、4番さんのおかげで勝てましたって感じです。ありがとうございます。これは自分投票でいいんだよね。僕は自分に投票すればいいんですよね。その指示をお願いします。2番のプレイヤーは発言してください。お疲れ様でした。 4番のプレイヤーは発言してください。 1番さん、2番さん黒なんで、2番さんに入れてください。1番さん強靭ですよね。2番さん黒なんですよ。2番投票で終わりましょう。投票を始めてください。きゃーつえ同楼でいたってこと？ 48 で。2番のプレイヤーが選ばれました。いやー、ゲーム終了。人狼の勝ちです。マジ占い2人いたよ。人狼。いやー、はい、終わります。眠くなってきた。お疲れ様でした。